はい、皆さんこんにちは。旅は人の常、略して旅常です。見てください。今インドはデリーに来ております。ただいまね、デリーのオールドデリーというところに来ておりまして、その名の通り旧市街、旧デリーなんですけれども、めちゃめちゃカオスな場所のど真ん中に来ております。今もうインドすでに滞在4日目なんですけれども、今回は弾丸でニューヨークからデリーに来ているので、その時の旅行記紹介したいと思います。それでは早速ニューヨークから飛行機でデリーに向かう様子からご覧ください。はい、ラウンジでゆっくりしすぎたせいでちょっと急ぎ目で今ゲートに向かってます。一番端っこのゲートになります。今回のアメリカン航空のフライト、少しなのでね、私も歩きながら息切れしているところでございますが、もうすぐゲートに到着でデリー便に乗りたいと思います。はい、インドに到着いたしました。ここから6日間の弾丸のインド旅が始まります。結構ごちゃごちゃしてる感じは、相変わらずインドって感じですね。でもなんかそんなに客引きがすごい来るとかね、そんな感じでもないです。多分ね、10年15年前のインドに比べたら随分落ち着いてる感じがあります。ただね、来て早速思ったのがね、なんかすごく煙深いっていうか霧深いっていうか、スモッグなんでしょうかね。かなりスモッグがすごいことになってます。多分カメラには映ってないんだけど、スモッグがすごいあります。空港にちゃんとメトロステーションもあるんですね。やっぱ随分インドも経済成長が目まぐるしいです。1時間ほどね、ホテルのジムで運動してきたんですけれども、朝7時ぐらいになりました。ご覧ください、この景色。こんな感じでかなり今日もスモッグがかかってます。今日出かけるときはね、ずっと N70 わすごい、ずっと N94 つけようかなと思います。結構ね、ちょっと運動したてで息切れしてるっていうのもあるんですけど、かなりスモッグがあるのが感じられます。うまく映像に収まるかわからないんですけれども、かなりスモッグがかかってますね。1日目のホテルの朝食です。結構充実した朝食で、若干インド料理も混ぜました。私はホテルの景色はこんな感じでね、残念ながらスモッグがすごいことになってて、何も外は見えないですね。はい、ウーバーに乗って今から出かけます。はい、今回インドを訪れた目的が友達の結婚式の参加のためにインドに来ております。なのでね、今日は朝からショッピングしてます。インドの、結婚式に参加するにあたってね、なんかドレスコードとかがあって、それの、服を今買いに行ってるっていうところです。で、なんかちょっとローカルなショッピングエリアみたいなところに来てます。こんな感じでちょっとね、商店街ですよね、日本でいうっていう感じのところにしてて、結構いろいろショッピングがしやすいです。まだ朝早いからか、そんなに多くのお店が開いてる感じではありませんね。こんな感じのドローカルなところに来ております。結構インドのね、洋服屋さんがいっぱいここにはあるので、ここで洋服を探しております。スモッグがあまりにもひどいので、このように N95 をつけてます。渋滞は激しいですね。かなり車の量もすごい多いです。この辺は結構ショップが多いですね。はい、ニューデリーのおしゃれエリアに来ました。若者のおしゃれエリアみたいなところになってます。その辺はね、歩いてても大丈夫なんですよね。車にひかれる心配もそんなにないです。はい、念願の南インド料理でございます。めちゃめちゃ美味しそう。見てください。美味しい。街歩きをしてます。こんな感じの、なんか電線すごいな。ここ電線が張り巡らされてます。スモッグがね、午後になってさらにひどくなってきた気がします。太陽見えるでしょうか。かなりね、煙かかってます。
ここはデリーの代官山とでも言うべきでしょうか。若者がいっぱい集まってて、おしゃれなお店がいっぱいあります。おしゃれな感じのお店も多いです。ただね、やっぱりどこ行っても道路とかはすごく汚いのと、あんまり舗装もされてないので、この辺はやっぱインドらしいなって感じですね。なんか綺麗なところにやってきました。なんかフォートですわ。なんかワンちゃんが来た。来ないで。お城っていうんですかねの跡みたいなのがあります。まあ、デリーってこれといった観光地そんなになくて、やっぱりインドの魅力って多分デリーの外にあるタージマハールとかね、ジャイプールとか、そういうところは結構観光地なんですけど、デリーはね、そんなにこう、観光って感じのところではないです。ただね、結構息苦しいですね、やっぱり。まあ、相変わらず、スモッグはかなりひどい状況です。なんかよくわかんないけど、かっこいいですね。ここは観光地っていうよりどちらかというと市民の憩い場みたいなところになっているようですね。なんかインドですごい謎なのが野良犬がいっぱいいるんですけど、その野良犬がみんな服を着てるんですよ。なぜか謎すぎませんか。インディアゲート、インドの門にやってきましたが、なんか車を降ろされたところがこの道のど真ん中で大変です。こんな感じでなんか道を掃除してるんですかね。何なんですかねこれは。とにかくスモッグがひどすぎてもう何もあんま見えないんですけど、とりあえずデリー観光っぽいことをする予定です。ちなみにあそこに見えるのが太陽なんですけど、ご覧いただけるようにスモッグがかかってて、もはや我々が普段見てる太陽とは全く違うものが見えてます。なんかたくさん人がいてカラフルです。ということでインドの門、インディアゲートにやってきました。まあただの門なんですけれども、まあそんな感じですね。No thank you. No thank you. まあいろいろなんか物売りとかもいていろいろ売ってくるんですけど、それ以外は特に何もなく平和な場所です。結構今人が多くて夕方の時間帯なので、まあ、ご覧いただけるようにね、かなり人が集まってるところです。まあお気づきの方も多いと思うんですけれども、ここはねパリの凱旋門をねモチーフというか、まあパリの凱旋門をパクったやつだそうです。意外とね近くまで来ると結構高いんだなっていうのがわかると思います。多分凱旋門より高いんじゃないでしょうか。結構ね高さはあってすごく立派な建物ではあると思います。なんか動画撮ってるとすんごいいろんな人に見られるんだけど、なんでだろうね。やっぱり外国人だからかな。この辺も ほとんどインド人しかいないんですけど、こんな感じの大きい公園となってるわけですが、ここはね、まあ、政府のこうなんかいろいろ建物がある中心部にはなってるので、かなりね北京の天安門を思い出させます。めちゃめちゃ作りが似てるんですよ、天安門と。おそらく天安門広場に行ったことある方なら多分気づくと思うんですけれども、まあなんつうんだろう、ちょっと共産主義的な首都の作り方っていう感じはありますよね。はい、今時刻は午前5時です。これからね車に乗って電車まで行きたいと思います。電車っていうか電車の駅ですね。渋滞がひどいので駅までは徒歩になります。こんな感じで歩かされます。駅周辺は究極のカオスです。もはやゴミだらけで、これが駅なんですけど、駅舎も随分微妙ですね。タージマハール電車で行きたいなと思ってたけど、これは失敗だったかもしれないです。これがニューデリーの駅です。こんな感じになってます。すごいよ。ちょっといろんなすごい体験ができてるって感じです。一応こちらはファーストクラスの車室になります。こんな感じです。まあ席は普
通って感じですね。おそらく日本の特急くらいのクオリティかなっていう感じです。ただもちろんすごく汚いのは日本と違うところですが、まあ座席自体はね割と十分な作りになってます。妻と座席を離れ離れだったので座席を交換してもらいました。こっちの座席になりました。松町でございます。はい、こちらがファーストクラスの電車のトイレなんですけれども、ご覧ください。まあこんな感じですね。かなりなんかね、下もすごい汚れててなんか水っぽいんですよ。だから心配です、いろいろと。でもちょっとトイレ行きたかったんでしょうがない、行くしかない。鍵もすごく簡易的な鍵で、なんかすごいな、これでよく回ってるな。こんな感じでね、一応ゴミ箱はついてるんですけど、それ以外は特にこれといった特徴のない電車です。着きました。ドアは自分で開けるんかいってびっくりしましたが、なんとかアグラに到着いたしました。こんな感じの電車です。空気は相変わらず汚いですが、デリーより微妙に綺麗かもしれないですね。なんだかんだ電車乗ってよかったなと思います。いい体験ができました。今ね、ちょうどガイドさんも電車のプラットフォームで会いに来てくれて、もう早速タージマハール観光に向かうことができます。すごい安心して向かうことができるのでありがたいですね。結構アグラの駅はデリーほどカオスではなくて、本当に日本の駅もこんぐらい混雑はするので、そんなに気になるほどではないです。こちらがアグラ駅の全容となっております。When was it built? In 1631. The king was はい、タージマハールまではね車で行けないので、途中でこう車からなんかリクシャ、トゥクトゥクに乗り換えて行く必要があります。なので結局外に出なきゃいけないっていうのがちょっと大変なんですけど、しょうがないですね。結構この車狭くて、2人で精一杯なくらい、結構肩幅もねはみ出しちゃってるんですよね。それくらい結構狭いんですけど、しょうがないですね。かなり乗り心地は悪いです。さあ無事入場もできまして、このなんかタージマハールの手前のなんか赤い建物に来ました。はい、ということでね、スモッグもちょっと和らいできたのでマスクを外してタージマハール観光したいと思います。これがなんかタージマハールのメインのエントランスで、よく見るとね奥にすでにタージマハールが見えます。この入り口から入っていくところ、すごい、見てください。こんな感じです。記念撮影をして観光して終わり、観光地って感じですね。結構やっぱり写真撮ってる人も多くて、いい写真スポットを見つけるのが大変なんですけれども、いい写真スポットうまく見つかったら、そのままでバババってね写真を撮った方がいいと思います。こんな感じでかなりご立派な建物ですね。やっぱりね思ってたよりも大きいかな。なんかすごい高い、結構なんか超高層ビルレベルでね高さがあってびっくりした。でね、結構ね観光客もねインド人の観光客がすごく多くて、外国人だらけってことではなくて、ほとんどが観光客はインド人で、もちろん一部外国人、日本人もね結構ちらほらさっき見えました。こんな感じでね、こう敷地内はかなりこうなんか綺麗な庭園みたいになってるので、いろいろ歩き回ることができます。
近くまでやってきました。白を基調とした建物はやっぱりすごく綺麗ですね。こうやってね、なんか普通にこういうスポンジみたいなのをつけて、汚れないようにして中に入るようです。ちょっと日差しが強くなってきてサングラスを車に忘れたので若干見にくいんですけれども、こんな感じで今から一部中にね入ることができるそうなので、中に入ろうかなというふうに思います。こんな感じであそこの中から入ることができるようになってるんですね。ということで、ここかれこれね1時間半2時間ぐらい回ってきたんですけれども、ちょうど2時間ぐらいでね観光は終わりまして、このようにねタージマハールを後ろに帰ってるところでございます。高さ89メートルだそうで、1630年ぐらいにできたのかな。だから結構古いですよね。400年ぐらい前のものなんですけれども、そんな感じの観光地でございました。皆さんもねテレビとかでねタージマハルっていうのを見たことあるかなと思うので、そんなに新しいものではないと思うんですけれども、実際どうなってるのかっていうのをね少し見ていただけたかなというふうに思います。今日はね思ってたほど混んでないっていうか、敷地がすごい大きいので人はたくさんいるんですけれども、そんなにずっとごったしてるっていう感じでもなかったので、それはすごい良かったなと思います。思ってたほどすんごい観光地って感じのごったごたさはなくて、写真撮る時だけねいいスポットっていうのは常に人がいるんですけれども、それはねどこの観光地もそうかなというふうに思います。How was it? It's good. Yeah. I felt like people in the past spend too much time building nice stuff for the dead. Yeah. Not for the living. It's weird. It's weird. そうですね。亡くなった人のためにお金使いすぎだよっていうのが妻の感想です。タージマハールの入り口の前ですが、こんな感じで午後になるとねすごく混雑しそうですね。中に入ることはあえてしませんが、アグラフォートっていうね、お城があります。これアグラのメインのお城で、今でもね軍隊に使われてるそうです。ランチです。こんな感じ。やばい、料金所の混雑がやばい。みんな我々先にどっかぶつかりました。車がこんな感じです。ちょっと用事があり、デリーの東急ショッピングエリアにやってきました。これはデリーの富裕層が来るようなところですね。めちゃめちゃ綺麗です。これこそデリーの代官山ですね。絶対ここはもうデリーの青山ですよ。代官山とか青山とか見てください。こんな感じのお店がいっぱい続いてて、カフェも超おしゃれ。ひょっとしたら日本よりもおしゃれかもしれない。今日はこんな感じのおしゃれなところに来ております。いわゆるルーフトップバーみたいなやつですね。やっぱみんな世界中どこでもルーフトップバー好きですね。すごいゴミの量です。はい、赤いお城、赤い鳥でレッドフォートに来たんですけれども、なんと今日は閉まってるようなんです。来て初めて気がつきました。非常に残念ですね。ただ周りにはすごいね同じく間違えてきたと思われる人がいっぱいいて、ごった返してます。すごい、ここは観光地であり、多分ローカルの人もいっぱいいるめちゃめちゃな場所です。ちょっとレッドフォートに入れないのは残念だけど、外から見るだけでもいいかなというふうに思ってます。多分中はそんなに大したことなさそうな勝手なイメージ。とにかくここはオールドデリーなのですごい人がいっぱいいて、すごい人なのとめちゃめちゃ声かけられる。だからもうめんどくせえわ。ちょっとここは観光ガイドと一緒に行った方がいいかもしれないですね。はい、オールドデリーのマーケットにやってきました。こんな感じでかなりごちゃごちゃしたところになってます。すごい人がね声かけてくるところ以外は基本的には安全な感じではありますが、
ちょっと心配なところもあります。この辺は本当に建物も古くて、本当になんか旧市街っていうような感じですね。まあすごい浅草をめちゃめちゃ汚くした感じです。失礼だけど、でも実際そうだよね。本当にそんな感じのエリアです。はい、この辺のマーケットもなんか言葉で説明できないけど、見ていただいてわかると思います。かなりゴタゴタした感じですね。はい、これからねスパイスマーケットに向かって今歩いてるところです。もうかれこれ15分ぐらい歩いてるんですけれども、こちらには立派なモスクが見えまして、こっちは相変わらずねオールドデリーの感じがあります。まあとにかくすごいですね。この辺はあまりねガイドさんなしで来ることはお勧めできないです。我々もこっち来て失敗したかなって思ってます。この電線の感じすごいですね。はい、ということでやってきましたこのオールドデリーの市街地でございます。こんな感じでかなりカオスな状態が続いてるんですけれども、これからスパイスマーケットっていうね、世界最大、アジア最大のスパイスマーケットがあるそうなので、そこに行ってみたいと思います。ただね、この中歩くの至難の技なので、皆さんにその様子を少しずつお見せしながら向かいたいと思います。スパイスマーケットに向かって歩いていきます。はい、Google マップ上でスパイスマーケットって書いてあるところに来たんですけれども、なんかそれでもなさそうな気がします。本当にここがスパイスマーケットなんでしょうか。 Google マップが間違ってるんでしょうか。なんか見た感じマーケットではあるんですけれども、スパイスマーケットはここじゃなさそうですね。なんか Google マップが間違ってるようです。とにかくこの辺歩いてるとめちゃめちゃ不衛生な感じがして、多分カメラに映ってないと思うんだけど、どこ行っても虫がめちゃめちゃ湧いてるんですよ。なので長くは入れないなと思うのと、絶対マスクが必要です。この辺はめちゃめちゃ不衛生、もう汚い水がそこら中にあるし、もうご覧いただけますでしょうか。多分もう衛生環境は最悪ですね。ちょっと本当に心配、歩いてるだけでも心配ですが、やっぱり大変です。スパイスではないけど、なんかよくわからないマーケットに来ました。ちらほら外国人観光客もいますが、ほとんどローカルですね。すごい電線、なんちゅうこっちゃ。スパイスマーケットを探し回りましたが結局見つからず、外に出てきてここから Uber に乗って帰ります。ここは地獄でした。なので来ない方がいいと思います。地獄です、完全に。すごい。今からここを出ようと思うんですけれども、 Uber が全然捕まらなくて、ひたすら大通りに向かって歩いてるところです。 Uber が全然ねこっち入ってこれないんですよ、残念ながら。でなんかキャンセルされちゃうんですよね。なので大通りに1回出ればUber はさすがに捕まるかなっていう考えで大通りに出たいと思います。ただ一つ思ったのはマスクしててよかったなと思います。それだけが頼みです。今マスクやっと Uber 乗れた。はい、Uber に乗って場所を移動してきまして、なんか高級ショッピング街っぽいところにやってきました。といってもそんなに高級感は出てないんですけど、スタバがあったり、マックがあったりするエリアになります。全然ね、またこれもニューデリーというかオールドデリーの近くなんですけれども、さっきの場所とは全然違う場所です。ということで今回は、我々の発展途上国に来るたびに、ちょっと定番になりつつあるマックに向かいたいと思います。ここ数日ね結構インド料理ばっかりで若干ちょっとお腹が疲れてきたので、マックに行きたいと思います。さてどんなマックがあるんでしょう。ここはね牛肉がないことでねインドでは知られてるのでちょっと気になります。さっきのマックがねちょっと嫌な感じだったので別のマックに来ることにしました。すぐ近くにもっと大きなマックがあるそうだったのでここまで移動します。こんな感じのエリアですね。ちょっとさっきとはまた雰囲気が全然違うデリーの感じです。ここもやっぱり清潔さに関しては結構欠けてるんですけれども、まだ歩ける感じではあります。先ほどカオスではないですね。マックへの道のりが険しい。あったー、ここはなんか綺麗そう。念願のマックにやってきました。結構中も綺麗そうで安心しました。一般的なビーフのバーガーがないんですけれども、ベジバーガーとかねチキンバーガーとかフィレオフィッシュがあります。こんな感じのラップも多くて見てください。ほとんどがこのマックベジとかよく聞いたことのないようなバーガーばっかで、牛肉のバーガーは一切ありません。私はこのバターチキングリルにしようかなと思ってます。結構美味しそうじゃないですか。チキンマックグリルも悪くない。マックエッグってすごいな。何がいいかな。スパイシーチキンもこのバターチキンにしてみよう。Make it a meal I guess so、medium is okay。 ミールがやってきたんですけれども、妻はこのハッピーミールを頼んでます。
面白いですね。はい、この鶏肉メインのミールとなります。私が頼んだこのバターチキンも結構美味しそうです。こんな感じになってます。で妻に関してはチキンナゲット、もちろんハッピーミール用のチキンナゲットなんですけども頼んでおります。こんな感じですね。でポテトはポテトですね。そんなにポテトはもう世界共通って感じですね。それでは食べてみましょう。美味しい。めちゃめちゃ美味しい。これなんかバターチキンの味がする。バターチキンのなんかソースが入ってる感じで、インドカレーのバーガーって感じです。超美味しい。正解これなのでよかったわ。これ日本にもあっていいくらい。ハッピーミールで遊ぶ妻。はい、デリー次の観光地はヒューマンツームっていうね、ヒューマンツーム、ちょっと言い方がわからないんですけれども、ここに書いておきます。そういった、お墓に来ております。日本でいう、古墳みたいなところですよね。これ実は500年ぐらい前のムガル帝国時代に作られた建物だそうで、この辺ね、ムガル帝国時代の、遺跡だったりとか、古いね、お墓とかがたくさん残ってるんですよ。これデリーの特徴の一つでして、観光地が大体結構ムガル帝国時代の建物なんですね。なので結構ね、イスラム教の影響であったり、中央アジアであったり、ペルシャの、文化の影響が強く残っているエリアになります。なぜかここにはワンちゃんがたくさんいます。みんななんか寝転がってる。妻が写真をねだられました。よくあるエジプトでもこんな感じでした。写真撮ってみたいな面白いな。ということで、このムガル帝国時代の、こういった建物ですね。これが多分ニューデリーの中でも一番立派なやつの一つで、昨日行った赤いお城、赤い砦に関しても実はムガル帝国時代の建物なんですね。めちゃめちゃ急勾配な階段ですね。これわかるかな。一段一段がめちゃめちゃ高いんですよ。すごい急勾配。もはやはしごみたいな感じだ。このヒュアマントゥームっていうところに関してもデリー中心部にあるんですけれども、ここはね土地が広大なので、この中にいると本当に大自然にいるって感じで、ほとんど都会の雰囲気を感じられません。ご覧ください。見渡す限り緑で、特にね建物とかもあんまり見当たらないんですよ。それくらい、奥に高速道路が地味に見えるぐらいで、それ以外は何も見えないんですね。で今回デリーに滞在してて思ったのが、デリーって、インドの首都であり、第2の都市かな。最大はムンバイだとして第2番目かな、人口での大きさなんですけれども、それにしてはね高層ビルがやたら少ないんですよね。すんごいだだっ広くて、どこに行くのも、車で移動しなきゃいけないのがもちろんなんですけれども、各建物がすごい土地を広々使ってて、かつ平べったいんですね。なので高層マンションであったりとかがねあんまり見当たらないのと、いわゆる高層のオフィスビルとかもほとんど見当たらないんですね。で実はデリー郊外の方が、高層マンションであったりとか、いわゆるタワマンであったり、あとはオフィスビルなんかもあったりして、そこが面白いですよね。デリーっていう、大都市ではありつつも、そんなに高層ビルがたくさん乱立してるような、いわゆるなんか典型的な大都市ではないんですね。だからすごいどこに行くにもすごい時間かかるのと、車で移動しなきゃいけないっていうのがちょっとめんどくさくて、あんまり歩いてね気軽にどっか行けるってことはないです。やっぱりなんかムガル帝国の建物かっこいいな。味が出てますね。ちなみにここまで動画ご覧いただいている方、このチャンネルどんなチャンネルなんだろうと思っている方もいらっしゃるかと思います。このチャンネルではアメリカに住んでいる私がアメリカの生活の情報であったり、飛行機の搭乗機とは旅行機であったり、街の紹介などをしております。アメリカに興味がある方であったり、海外の生活に興味がある方、旅行であったり飛行機が好きな方に楽しんでいただけるような動画を作っておりますので、このチャンネルが面白そうだと思っていただけた方は、これを機会にチャンネル登録のご検討もよろしくお願いいたします。かわいい。なんて言うんだっけ、こういうのパロットっていうのかな。日本語の名前忘れちゃった。パロットたちが住んでますよ、ここに。なんだかんだでここはすごい良かった。かっこいい。これ見に来る価値あります。ニューデリーにいらっしゃる方はぜひこちらに
いらしてください。ということでデリーに関してはここまでにしたいと思います。今回のインド滞在期約5日間だったんですけれども、これで終了したいと思います。これからね、今実は、午後3時ぐらいで、この日の夜、今日の夜に、アメリカにまた帰ります。アメリカへのフライトはデリーからニューヨーク JFK の直行便が出ておりまして、直行便の時間がなんと16時間なんですね。だから今からね、深夜の出発で16時間かけてニューヨークに帰って、明日の朝ニューヨーク時間の午前6時にニューヨーク JFK に到着いたします。その時のプレミアムエコノミーの様子もご覧ください。それでは空港の方に向かいたいと思います。っていうのもまだ早いんだけど、もうやることがなくなっちゃって、深夜便なのでね、早めに空港に行ってラウンジでリラックスして仕事でもしようかなっていうふうに思ってます。ちょっとね、深夜便ってなかなかね、旅行で行く時はいいんですけど、帰りだとホテルに残れないし、やることなくなっちゃうんですよね。なのでちょっとしんどいですよね。それだけがちょっと残念です。ちょうど観光地の近くにあったので、インド最高級のオベオリホテルというところにやってきました。ご覧ください。この中にはめちゃめちゃ綺麗で、もうインドの超富裕層がいそうな感じです。南インドのコーヒーをいただきます。はい、デリー空港に到着いたしました。時刻は7時を回ったところです。かなり早めの空港到着で、フライトまでは5時間あります。ただ行くところもやることもなくなったのでこっちに来ました。すごい空港もうるさいっすね。本日のフライトはアメリカン航空の777-300プレミアムエコノミーにてニューヨーク JFK に向かいます。発展途上国ではあるあるのターミナルに入るまでにすでにチケットとパスポートのチェックがあって、そのターミナルに入る場所もいろいろ決まってるので、なかなかそれを見つけることも難しいです。インターナショナルの場合はずっとあっちだそうなので、ずっと歩いてあっちまで向かいます。こちらが国際線出発エリアになります。チェックインカウンターら辺はね、思ったほど混んではいなくて、割と落ち着いた雰囲気であります。このデリーの空港の中心部も綺麗ですね。こんな感じになってます。テッドベーカーなんかもある。でこの後上にあるねエンクラムラウンジに行きます。ワンワールドであったりとかね、ここのラウンジ使ってるそうです。はい、このラウンジ見た感じ結構いい感じですね。ただすごい混雑してる感じはあります。すごい食の充実したラウンジに来ました。このラウンジ随分ご立派ですね。見てください。さっきのラウンジとは別のラウンジでした。場所が間違ってまして、こっちの方が全然立派です。さすがこれがビジネスクラスのラウンジって感じです。ご飯も一緒。これがまさにグローバルクラブの特権でございます。はい、これからゲートに向かいますが、このゲートの直前でね、米国便特有の、エキストラセキュリティが待ってます。ここが結構厄介でめんどくさいので、こういったね、インドだとか中東の国々からアメリカに行く際には必ずね、事前にゲートに向かってください。結構ここのゲートの手前にあるエキストラセキュリティ、米国便の特別セキュリティなんですけれども、これがね結構長かったりすることがあるんですよ。今も列が見えてきましたが、あんな感じでね、特別なエリアになってるんですよね、米国便だけ。今のこの列はそんなに長くなさそうですね。眠い。やっと登場です。We're traveling on our largest aircraft, and this is our longest route. During tonight's journey, we'll be fed 3 times by the flight attendants. Initially, after takeoff, you will be served a beverage. 今回の動画はこちらで終了いたします。面白かった方は LIKE ボタンをぜひよろしくお願いいたします。それでは次の動画まで。バイバイ。